痛くないより仲良くなって素敵なことしよう。殴られなくても殴り返しますよ。まひろくん、ここにいたんだ。お腹空いたのか、ハスター。向こうにフードコートがあるみたいだけど、行ってみる？お、なんで私がいて。これは川崎のお店から出前させたんであります。何、川崎の？ My name is Wendy. I'm Vaughn. People call me